最後一問いいですか。すいません、フランスの経済学者のトマ・ピケティ教授が最近来日されてて、いろいろ言ってることあるんですけど、富裕層への課税強化ってことを、ちょっと論争にもなってますが、秘書としては富裕層への課税強化っていうその考えというものに対してはどんなふうにお考えですか。やり方はだから あの人が言ってるみたいに、あんだけ資産にね、課税をするのとか、相続税に課税どんどんしていける、日本はもう相続税に相当な課税してるし、そのやり方にはいろんな方法があるのかも分かりませんが、基本は所得の再分配やらないと世の中持ちませんよ、それ、それはね。だけど所得の再分配だけで、全て物事が解決しうるようなことを言うような今の民主党の考え方とか、朝日や毎日の論調っていうのも僕は違うと思ってますけどね。だから両方やればいいんですよ。だから頑張る人をどんどんサポートして、成長、それは成熟したね、経済が成熟したこういう状況の中でどこまで成長ができるのかって、いろいろ議論ありますよ。もう成長限界になってるとか、もう定常社会を目指さなあかんとか、いろんなあるけども、でも今のこれ行政やってる時にね、学者はね、いい加減に無責任な学者はそれ定常社会を目指すとか言うんですけど、じゃあ社会保障どうするんですかってことですよ。こっちは毎年毎年予算編成するときにこれだけの財源がいるってことを目の前に突きつけられるわけですから、やっぱり税収ってことは伸ばさないとこれやっていけないんですよ。だからそのためにそれは無理かもわからないし、3% や 4% 5% の成長っていうのが難しいのかもわからない。でも僕が話を聞く限りはね、僕が話を聞いて胸にストーンと落ちるそういう学者の話を聞くと、やっぱり 4% 成長っていうのは十分あり得るっていうのに聞いてますよ。でもそれできるかどうかは分からないけども、そこ目指すことを放棄しちゃったらね、終わりですよ。それはもう成長しなくていいんだって言った瞬間に終わりだと思いますよ。それできるかどうかは分からないけども、とにかく目指すと。でそれと同時に所得の再分配をきちっとやると。それは今現役世代の中だけの富裕層とそうでない人の間の所得の再分配じゃなくて、世代間格差っていうところでね、世代間のその所得の再分配っていうこともしっかりやらなきゃいけないと思いますよ。やっぱり政治っていうのは所得の再分配、財産を奪って、こっち側から奪ってこっち側に移すっていうのは最後権力しかできないわけですから、それはしっかりやらなきゃいけないと思いますけども、やり方にはいろんな方法あると思いますけどもね。でも日本っていうのはフローの課税が非常に厳しく、資産については甘いっていうのはそれはあると思います。だから資産の把握ができてないから、だからこれは資産の把握ってものをきちっとやる仕組みを作って、しかるべき所得の再分配ってものも考えていかなきゃいけない。もちろん努力した人がやる気を失うとかいろんな議論あるけども、これはね、もう10億も20億も貯金あったってね、死ぬまでね、そんな使い切れませんよ、普通にやってて。だからもう100億の貯金にね、課税されたらね、外国行くっていうような人はもう外国行ってもらったらいいんじゃないですか。だからある程度のさ、50億なのか60億なのか70億なのか、頑張った人はその貯金はきちっとそれ認めてあげて、老後それなりの生活ができるようなところまではちゃんと保証はするけども、もうそれ以上稼いでる人とかそういう人のところには課税したっていいでしょ。これでどっかシンガポールに逃げていくとか、どっか逃げていっちゃうっていうんだったら、もう逃げてもらってもいいんじゃないですか。そんなごく少数の人なんですから、日本の方がよっぽど飯はうまいし、環境はいいし、気候はいいし、そんな逃げませんって、日本で。わかりました。他よろしいでしょう。